一つ嫁のメイクして一番派手な香水して誰の目も水を取ってみるいい男が集まってくる思惑ある絵が欲しいな物欲しそうな絵が欲しいなしたい心の絵が欲しいな恋の嵐好きあれと洋服だって焦って乱れたルージュだって全部私の一部なの一つ残らず私なの思惑ある絵が欲しいな物欲しそうな絵が欲しいなしたい心の絵が欲しいな恋の嵐好きあれと今夜一人は娘ワンフォーの小田さくらです。今回から2回私が MC を担当させていただきます。よろしくお願いします。まずは自己紹介からさせていただきたいと思います。私はモーニング娘。ワンフォーの11期メンバーオーディションで入ってきて今のモーニング娘。では一番新しいメンバーなんですけど、最近加入して1年半を迎えましてこの春に中学校を卒業して3月12日に15歳になりました。今日は頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、最近のモーニング娘。ワンフォーはですねコンサートツアーで全国を回らせていただいているんですけど最近では広島岡山に行ったりとかこれからも地方を残っているのでもっともっと頑張っていろんな方に見ていただきたいなと思います。オープニングでご覧いただいたのは4月30日に発売されるスマイレージのニューシングルからミステリーナイトのダンスショットバージョンをご覧いただきました。はい、スマイレージさんはですね最近中西香奈さんがご自身のブログやラジオなどでよく小田作小田作って言ってくれるんですけど小田作っていうのは私のニックネームで中西さんはよく話してくださって実は私もスマイレージさんの2期メンバーのオーディションを受けているんですよ。その時に仲良くさせていただいたりだとかしてたんですけど今回のダンスショットはかなりセクシーなスマイレージさんで田村めいみさんや勝田里奈さんは私と同い年なので私ももっともっと大人になれるように頑張っていきたいなと思います。モーニング娘。ワンフォーです。まずはこちらの映像をご覧ください。ご機嫌いかがですか。モーニング娘。ワンフォーの鞘師里保と石田あゆみです。時を越え空を越え
の、ダンス解説をさせていただきたいと思います。ちょっと久しぶりな感じしますね。そうね、うん、前回はそうか、まあ、いろんなメンバーでやらせていただいてるんですけどね。そうなんですよ、あゆみちゃん久しぶりな感じ、はい、今日も仲良く2人で仲良くね、そうですね、はい、解説させていただきたいと思います、はい。今回のこの曲なんですけど、はい、ちょっと私たちのモーニング娘。14のこうダンスの種類としては珍しいタイプだなと思うんですけど、うんうん、まあ、全体的にゆったりとしたテンポで、はい、なんかバレエみたいな、そうそう、動きとかがクラシカルな要素が多いんですけど、はい、でもこうゆったりした曲の中でもしっかりこうリズムとかビートとかは刻まれているので、はい、そういうところに、注意してか、そうです、注意して、はい、常にリズムをこうやってキープしながら踊ってもらったらいいと思います。それでは最初にイントロ部分を2人で踊ってみたいと思います。やってみたいと思います、はい、いきます。
出会えると信じ君を待つ
できる。寂しくて眠れない、そんな日だってあるでしょ。悔しくて泣いたっていいから、時も超え空も超え結ばれるこの庭、この星は石田あゆみのダンス解説とモーニング娘。14の時を越え空を越えのダンスショットバージョンをご覧いただきました。こちらの曲はですね、よくクラシックなどで使われるバイオリンやピアノの音が入っていたりと、最近のモーニング娘。にはちょっとないような感じのしっとりした落ち着いた曲になっているんですけど、こちらの曲はレコーディングの時とかは、いつもとは全然違う声の出し方をしたりとかしてて、普段は地声で出るような音の高さでも裏声を使って出していたりだとか、もう一曲のパスワードイズゼロの方はですね、今までのモーニング娘。らしい強い攻めた感じの歌い方をしていて、今までのシングルもそういう感じの曲だったんですけど、今回は全然声を張らずに優しく少し弱めに声を出して歌うということがとても新しくて、みんなとても苦戦したんじゃないかなというふうに思うんですが、この曲のミュージックビデオの撮影ではみんなが寝ていてそこから目が覚めるっていうシーンを撮ったんですけど、その時にみんな寝てたんですね。それで順番に撮っていって目が覚めるっていうシーンを撮る時に、私は一人本当に寝てしまっていて、周りのメンバーからオラちゃん、オラちゃんって声がかけられるまで全然起きれなくて、でも本当に自分では寝ないぞ寝ないぞっていう風に思っていたんですけど、それでも寝てしまって、でもそんなハプニングがありつつの楽しいミュージックビデオの撮影だったなという風に思いますので、皆さんにもこの曲ぜひ手に取っていただきたいなと思います。キュートです。いよいよ4月5日からキュートコンサートツアー2014春キュートの本音が始まりました。最終日6月29日のパシフィコ横浜まで10カ所25公演行うようです。そんなツアーの初日の模様をご覧いただきます。どうぞ。5日、ここボタンのユーポンドホールで行いました。
ンドアコンサートツアー2014春9度の本音チャレンジ。キスしても抱きしめても満たされない感覚、夢見ても口を開いてもなんかそういうんじゃないな。多分この週末は忙しい、多分この週末はバカらしい、女がそうするような時代はない。多分この究極の選択で、多分そのプライドが試される。大丈夫かな。ドキドキしてますね。落ち着いていかなきゃ。楽しんで頑張ります。はい、進行なんですよ。緊張する。いやー、すごいね。おやおやしてきた。はい、じゃあ初日です。初日おめでとうございます。ありがとうございます。今からこの日やったので大丈夫だと思います。落ち着いて、落ち着いていきましょう。はい、ね、怪我なきように。はい。こわ。お願いします。はい。じゃあ初日。はい。頑張りましょう。気持ちを一つに。はい。はい。せーの。キュート。マイミ。サキ。アイ。トド。マイ。リオ。ミズキ。ミコ。マリア。アヤノ。10人揃って。はじけ。数が多かったりとかして大変なんですけど、今回は今まででやったことない曲とかを持ってきて普通のライブでやってるので覚えなきゃいけない曲がいっぱいあったんですよ。だけどこの曲をやってほしいっていう風に言ってたファンの方とかたくさんいたので楽しみですね。披露するのが結構多いので、何曲くらい、4曲くらいかな。はい、楽しみです。今日からキュートのツアーが始まりました。そうですね、今回 あのツアーっていつも始まる前まではなんか内容とか秘密にしなくちゃいけないので、ブログとかでもちょっと今日はあるところ頑張りましたとか、すごい皆さんにこうじらしじらしでやっとねこう見てもらえるっていう日だったので、すごく緊張したんですけど、あの私とまゆみちゃん、矢島まゆみちゃんとあと岡田里ちゃんはポールダンスをやっていないので、あの見せ場でいうと椅子を使ったなんだろうパフォーマンスを会いたい会いたい会いたいな曲でやってるんですけど、そこがあの挑戦というか、ちょっといつもよりステップアップのシーンになるのかなって思うんですけど、なんかね、あのレッスンシューズでやってる時と衣装を着た時がまたちょっと感覚が違って、すごいそっちも慣れないといけないなとか、パフォーマンスする時にもっとうまくできなきゃいけないなっていうのが、また本番が始まっても課題ができるという、それがいつもキュートツアーなんですけど、だからまだまだ長いので一回一回を大事にしながら最後まで、いろんなとこスキルアップできたらいいなと思います。頑張ります。初日です。4月5日ですね。始まってしまいました。今1公演目が終わったんですけども、もうね本番前はすごく緊張してなんかもうファンの皆さんがちゃんと盛り上がってこう楽しんでくれるかなっていうのもあったし、あとのなんか変更点とかも大丈夫かなっていう不安とかもあったし、なんかこういろんなものがぐるぐるぐるやってなくて、もうめっちゃこう神経張り巡らせて集中しながらのステージだったんですけど、皆さん楽しんでくれてたかな。でも今回
のツアーはあの衣装がもう本当に可愛くて、なんですかね、かっこいい衣装もあれば可愛いのもあるし、なんかこう最後は泳げそうな衣装とかも出てくるんですよ。ぜひ着てみてほしいなと思うんですけど、そういういろんな衣装を着させてもらうと本当にテンションが上がりますし、そうですね、今回のツアーで初めて挑戦することもたくさんあってですね、階段とかいつもはこう降りるために登るために使うんですけども、そうではない使い方もさせてもらったりとか、見せ場もたくさんあるのでぜひ見てほしいなって思います。あ、また次に公演目あるんで、ちょっとまた気を引き締めて楽しんでいきたいと思います。頑張ります。はい、私たちはポールダンスに今回キュートの単独でね、はい、挑戦してるんですけど、そうです。まあやるにはまあ簡単ではなかったですね。なんか登り棒ってあるじゃないですか、うん、登り棒って思って簡単にはできない。そうなの、うん、って思うんですよ。だから本当にね、でもすごい先生も優しくて、はい、うん、ね、いろいろ相談しながら技とか決めてって、うん、できるのをね、そうやってってって感じですかね。でもできる限りこの1ヶ月間頑張って練習したので、うん、ぜひ ね、うん、生で見に来てほしいなと思いますけど、ポールダンスそんなよくわかんないなっていう方のために、これからちょこっとだけ映像を流しますので、それ見て来たいなと思ってくれれば幸いでございます。私たち頑張りました、はい、これからも頑張りますので、はい、生で見に来てください。どうぞ。
疲れ様でした。なんかもうあとはうちらが頑張るしかない。そうだね、そうだね。でも2回目すごいなんかすごいおいおい感じた。楽しかった。緊張してました。ちゃんとファンの人の声が届いたね、うん、聞こえた。なんか楽しいね、やっぱライブは楽しいなと思いましたよ、うん、ね。どうでした？最後の MC からずっとテンパってた。なんかね、でも今日のナッキー、うん、面白かった。なんか珍しいナッキー、珍しかったです。いやー、焦りましたね。ダンスでが出てこなくて、うんうん、はやっちまったなと思いましたけど、でも明日は頑張ったし、明日もあるからね。ね、ポールダンス。どうだった前前？二回目ポールダンス。前前はね、そうだね。結構ね、まだ余裕を持てたけど、一回目よりは。だけど、やっぱり焦っちゃうね。焦っちゃうよね。思ってた以上にファンの人と近いから、あ、なんか緊張するよね。なんかさ、落ちサビ、あの、うさぎのエンジンで私たちポーズで止まっているじゃん、うん、シルエットだけがここ見えるの、うん、もうなんか、すごいよね、うん、あ、君はだね。そうそうそう、めちゃ見てる。大阪さんになってるって、ね、私は前じゃん、ちゃんとしっかりしっかりってこうやってるすごいって見えてるのね。まえちゃん頑張れって思ってた。まあ、だってもうここが重要だから、どこまでここがいけるかみたいな勝負だからね。ねしっかりです。明日も落ちないように頑張ります。また僕落ちないで頑張ります。バイバイ。バイバイ。キュートのツアー初日映像をご覧いただきました。はい、いやかっこいいですね。あのポールダンスということでキュートさんはフラッグに挑戦したりだとか、キュートさんのコンサートツアーではよく新しいことをやっていたりするのを聞いたり見たりするので、今の映像で改めてキュートさんかっこいいなって思いましたし、私だけではなく今の映像を見てうわかっこいいって惚れ直された方も多いんじゃないかなと思いますが、私もお時間あればキュートさんのツアー行ってみたいと思います。ジュースジュースです。4月1日にジュースジュースがジョル原宿で女性限定のイベントを行いました。その模様をご覧ください。どうぞ。はい、市岡先生はモデルのご経験を生かし、女の子のための可愛い写真のリスピサイトスウィートフォトキッチンを運営されています。市岡先生に今日は可愛く写真に写る技を教えていただきたいと思います。市岡先生よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。顔を小さく見せたい。うん、誰だ誰だ。このお悩みのメンバー手を挙げてください。はい、うわぁ、お、よかったね。もう優しい方々の中で優しいね。はい、そうなんですよ。やっぱりジュースジュースみんなやっぱ顔が小さい子が多いんですよ。ありがとう。何言ってんですか。だからこれやっぱり一人だけ変に大きく映っちゃったりする時もあるじゃないですか。だからそれをなくしたいなと思って、顔を小さく見せる技をぜひあっちん先生に習いたいなと思います。はい、いや、はい、あのお任せください。もう今のままでも十分小さいんですけど、今日はかなこまちゃんのために、いくつかテクを紹介したいと思います。はいはい、まずはこちらですね、見てください。はい、ほうぜポーズ、これ結構最近大流行してるかなと思うんですけども、うん、このポーズって小顔に見せられる、一番鉄板のポーズかなと思いまして、ほうぜにもいくつかポーズの種類があります。片手でほうぜ、あと両手でほうぜで、これちょっと上級編なんですけど、何かを持ちながらほうぜを作るっていうポーズですね。これちょっとなかなかやってる人もいないですし、小顔に見せたくてやってるっていうのがバレないのでおしゃれに見えるのでおすすめです。はい、すごい、やってみてください。あ、そんな感じですね。あんまり、はい、かわいい。またまた。かわいいって言ってくれてんだよ。ありがとうございます。はい、ではここからは楽曲の方に行こうかなと思うんですけど、はい、はい、3月19日に発売されました私たちのサードシングル「ジュース裸の裸の裸のキス」、あれこれしたいの中からあれこれしたいをお聴きください。はい、ここからは
進行役を務めさせていただこうと思います。はい、皆さんお分かりでない方もいるかもしれないんですけれども、明日4月2日は宮崎ゆかちゃん、リーダーの宮崎ゆかちゃんの20歳のお誕生日です。イエーイ、20歳、20歳、そうなんです。待って、ゆかね、今ね、なんか楽曲披露に行きますって時にスタッフさんの顔ちょっと今合ってるかなとチラッと見たら、すっごいなんか合って笑ってて、ちょっとで、あれ間違えちゃったと思って、ちょっともう一回見たらなんか、あ、いいよいいよみたいな感じだったから、はいはい、あ、なんか間違えた、ゆか絶対間違えたと思って、嬉しいよ、どうしよう。おめでとう、ゆかちゃん。おめでとう、おめでとう。で、待って、ゆか本当にこんなに大きいケーキもらったことない。特注してくださったんだって。すごい可愛いケーキなんですよ、ピンクでね。すごい、待って、それでね、はい、そうなんですよ。それで、まあ、ゆかちゃん20歳迎えるから、今日はね、せっかくその前日なので、みんなでお祝いしたいなと思います。はい、はい、嬉しいよ。おめでとう、はい、おー、嬉しい。本当にありがとうございます。皆さん歌っていただいて、私なんかのために。いやだよ、おめでとう、おめでとう、おめでとう。本当に、何このバラ、すごいでしょ。かわいいよね。すごい、さっき横で見ててびっくりしちゃった。え、これどこにあったの、これ。わかんないです。どこだろう、どうなんだろう。え、隠すのすごい上手。じゃあね、そんな、明日二十歳になるゆかちゃん、二十歳の抱負をぜひここで語ってください。はい、私はそうですね、こんなにたくさんの方にお祝いしていただくのが初めてなので本当に嬉しいんですけど、なんだろうな、現在の抱負言ってるのになんか涙出てきた。泣いた、泣いた。やっぱり20歳だから私すぐなんかもうバッて なっちゃうんですけど、うんうん、でも20歳だから大人になっていきたいなって思うし、でもなんかなんだろう、私あんまり多分友みたいにそんなしっかりもできないし、なんかそんなできないんですけど、自分らしい20歳になっていけたらなと思います。はい、なんだろう、皆さんこれからもよろしくお願いします。わーい、ゆかちゃんお誕生日おめでとう。おめでとう、おめでとう。ありがとう。大丈夫か。いやー、すごいね、なんかこれ、ね、だって本当に初めてなの。だって去年もジュースジュースになってたけど、うんうん、なかったよね、何も。ゆかちゃん二十歳だもん。そう、だからもうすっごい嬉しいです。ありがとうございます。可愛い、おめでとう。ジュースジュースのイベントの模様をご覧いただきました。私たちモーニング娘。14も歌うイベントでは女性限定で何回かやらせていただいたことがあるんですけど、こういうトークイベントはやらせていただいたことがないので、ぜひやってみたいなと思います。はい、このイベントは世の中の10代の女の子が聞きたい知りたいことをジュースジュースのメンバーが一緒に学び挑戦していくというイベントになっているようで、次回は6月6日に行われるそうなので、ぜひそちらの方もチェックしてください。よろしくお願いします。エンディングです。今回のハロステいかがでしたか。ここでモーニング娘。14からお知らせです。モーニング娘。14のニューシングル時を越え空を越えパスワードイズゼロが4月16日に発売になります。時を越え空を越えは先ほどダンスショートバージョンもご覧いただいたように、最近のモーニング娘。には新しいちょっとゆっくりとしたような曲になっているので、ぜひチェックしてください。そしてパスワードイズゼロはもうご覧になられた方も多いんじゃないかなというふうに思うんですが、 au のテレビ CM ソングにもなっていますので、そちらの方もぜひチェックしてください。そしてこのシングルの特設サイトの方もできていて、このサイトにはちょっと秘密があるようなので、そちらの方もぜひ見てみてください。よろしくお願いします。ツアーの情報です。モーニング娘。14コンサートツアー春エボリューションというタイトルで今全国を回らせていただいているんですけど、まだ地方の公演も残っていますので、近くに来た場合はぜひ遊びに来ていただけたらなと思います。はい、今回のハロステ私 MC を担当させていただいたんですが、
普段は実はですねハロープロジェクトのファンクラブの会員限定で一人でウェブラジオをやらせていただいているんですけど、それでもやっぱり今回は噛んでしまうところが多かったり、言葉の表現がうまく見つからなくて詰まってしまったりっていうこともあったんですが、いい勉強になったと思うのでこれからも頑張っていきたいと思います。毎回エンディングでお送りしているスマイレージのウィークリースマイルですが、今回はお休みさせていただきます。次回にご期待ください。今回の MC はモーニング娘。1411期メンバーの小田さくらでした。また次回お会いしましょう。バイバーイ。